藤谷蓮次郎です。今日は忘れがたい日本映画一つ取り上げてみたいと思います。よろしくお願いいたします。で、その前に、お願いをしておきます。こうして私の動画をご覧いただいている方、この記憶旅行というチャンネルをご覧いただいている方、ぜひともチャンネル登録の方をお願いいたします。チャンネル登録をしていただける方が増えていかないとなかなか続けられないものですから、まあ好きで始めたことですけど、始めた以上は長くやりたいと思いますのでよろしくお願いいたします。チャンネル登録をお願いいたします。それでは参ります。今日取り上げる映画は我が愛する川島雄三監督です。で、川島雄三でも、藤谷これに行くの?って喜んでくれる方と、何それと思う方に分かれると思うんですが、喜劇とんかつ一代。この映画を取り上げてみたいと思います。1963年4月の映画です。主演が森重久彌さん、三木紀平さん、フランキー堺さん、あとは私の大好きな笹塚久さんも面白い役で出てきますが、ただ川島雄三さんの映画の中でもこのとんかつ一代は決して傑作とか名作とかいうもんではないです。私は好きなんです。でもこの川島雄三さんの中でも確かとんかつ扱ったものが2つあるような気するんですが、紛れてたらごめんなさいね。私の記憶ではこれだと思うんですが、歌がね、とんかつが食えなくなったら死んでしまいたいという歌だったと思うんです。面白い、曲なんですけども、このキャストの人たちが歌ってたのが確かこれかな、でももう一つの方かなとも思うんですが、簡単に言うとそのとんかつ屋を営む店主森重さんがやってたと思いますが、この人がいる商店街みたいなところで起こるドタバタを描いています。先ほど申し上げた笹塚久さんは確か獣の屠殺人をやる役で出てくるんですね。で、ナイーブにも悩んでるという設定です。とにかく面白かった記憶があります。で、この時に思ったのは、川島雄三監督という人がとにかくとんかつが好きで大好物で、で川島さん、幕末太陽伝とかしとやかな獣とかの川島さんはこのちょっと皮肉屋さんでひねったような笑いのグラマ島の誘惑なんていうのは一番びっくりしましたけどね。川島雄三さんというそのちょっとひねった感じの映画を撮る人の中で、まあ好きなのがとんかつでっていうところがちょっとほろっとくる感じは僕はありましてね。で、ずっとこれ隠れた傑作と私は勝手に思っていたんですが、今回調べてみたらなんと何年か前に DVD かなんかなってるんですね。やっぱ好きな人もいるんだなと思って、まあ見ててもう軽快な喜劇ですよ。ナンセンスだなと思うような笑いも散りばめられてた記憶があるんですが、そんなことよりもやっぱりなんかとんかつが一つのごちそうになるような庶民の話として、リラックスして見れる。そして川島雄三なりのちょっとひねったさっきの笹塚久さんのくだりなんかも、興味深くて面白かった記憶が私にはあります。私が思うに、とんかつを扱った二大傑作というのがあって、サブカルチャー二大傑作、一つはこのとんかつ一代川島雄三、もう一つがおいしんぼという漫画で、とんかつのなんとかというのがとんかつ墓場かなんかいう作品があったんです。初期です。あるところで苦労している、まあ、貧しくて苦労している青年が悪いやつに襲われて、必死で働いてやっともらったお金を巻き上げられてしまった。それに同情した、とんかつ屋のご主人がそれを見て、いいからタダで食べてきなよっていうことを言う。で、僕は偉くなりたいんですってその青年が頑張って、そのお金払うこともできないで、いいんだよそんなことは気にしないで食べなって、でその会話の中で僕は偉くなりたいです、偉くなりたいって言ったって頃合いってものがね、お兄ちゃん、人間にはふさわしい偉さっていうのはとんかつがいつでも食べられるくらいと思った方がいいぜみたいなことを言って別れる。でその青年がその言葉を胸にだんだん出世してって、やっと出世して恩返しをしようと思った時にはそのとんかつ屋さんがいなかった。でいなかった理由はいろいろ事情があるけれども、何よりも材料がみたいな話で、個人的には非常に、こう落語の人情話みたいなところでいいなと思った記憶があります。とんかつという題材、これ自体が映画だったり、まあ漫画だったり、そういうところで
我々のイマジネーションというか想像力を刺激してくれるような、そういう面白さがあるんだなと私は思った次第です。川島雄三という癖ありの監督はやっぱり、まあ、千鳥じゃないです、本当癖が強い監督ですが、で癖が強い描かれ方をしていますが、リラックスして楽しめる音楽も面白いですし、そういう作品だと思っております。ご覧になったことのない方はぜひご覧いただいた方がと思います。今日は川島雄三監督の喜劇とんかつ一代のお話をいたしました。また来週懐かしい映画取り上げますのでよろしくお願いいたします。チャンネル登録もぜひお願いいたします。それでは失礼します。